はい、じゃあよろしくお願いします。今回はきっかけ英単語第38弾の取り直しをさせていただきます。前回間違えましたね。単語書き間違ってて、それご指摘いただいた方本当ありがとうございました。で、前の動画ね、これをアップすることで削除させてもらったので、そこで、ね、評価をしてくれた方とか、コメントね、くれてた方、本当すいません。申し訳ないんですが、取り直しさせていただきます。で、今回はこの10個の単語ね、やりますので、この状態でテストしたい方は、ぜひ動画止めてやってみてください。じゃあ、自分の方は、早速ね、1番からやっていきましょう。で、まずこれ、読み方がヒストリーです。ヒストリー。まあ、日本語でね、誰々のヒストリーなんて使う時もありますけど、ヒストリーは歴史という意味でございます。で、2番がシーズンです。シーズンで、シーズンはこれで季節ですねという意味です。で、じゃんじゃんいきましょう。次、ヒューマンです。ヒューマンで、ヒューマンが人間ですね。まあ、これね、撮ってるのが2016年の、まあ、10月に撮ってるんですけど、まあ、この時期で見てくれてればパーフェクトヒューマンって言ったら多分伝わるんだよね。伝わるんですけど、これが来年とかなった場合は伝わらない可能性があるんですが、まあ、オリラジさんのね、ネタありましたけど、そのヒューマンです。そのヒューマンって言い方もおかしいけど。で、次が、読み方と書き方ちょっと気をつけなきゃいけないんですけど、ちょっと意味からいきます、これ。これ楽器のギターね、ギター。で、日本語だとギターって言うんですけど、英語だとギターです。ギター。なんで、後ろに来ます、アクセントが。で、書き方何気をつけるかっていうと、まあ、このね、グイって書くんで、ここのギのとこも気をつけなきゃいけないんですが、こっちですね。アーって伸ばすものって ER が多いんですよ、ものすごく。なんで、ギターもね、ER で書き間違えるパターンがたまに出てきます。なので、こっち AR なんで。ここ気をつけてください。で、次がサドンリーです。サドンリー。で、これは、突然という意味です。サドンリーで突然になります。で、来ました。6番ですね。これを間違ったんです、自分。しかもね、まあ、いや、ちょっと先にやってから話しますね。で、これ、necessary って言います。necessary。で、意味が、キーワードでね、必要ってまず覚えておくといいんですけど、必要なです。ちゃんとするとね、necessary で必要な。で、まあ、自分も間違えたんですけど、これですね、ここ間違えるんですよ。C を S ってね、自分もそうやって書き間違ってたんですけど、しかもこう、板書ノートって、もともと板書作ってあるんですが、そこ C になってて、しかもこれ書いてるときによく間違える。自分も高校のとき、中学のとき間違えたことあるんですけど、自分の生徒、もうね、結構間違えるんです、necessary。だから、これ、絶対動画で喋んなきゃ、気をつけなきゃって思って書いたつもりで S 書くっていうね。もうどんだけボケてんだって話なんですけど、これ S で気をつけてください。これね、C になります。necessary ね。で、次は読み方です、これ。これで guess と言います。guess。guess じゃないよ、guess ね。で、これが動詞なんですけど、推測する。いいね。推測するです。結構出てきます。出てくるイメージが個人的には。guess と言います。で、次もアクセント気をつけましょう。ここに行きます。で、最初 PO でポじゃなくてパに近い感じ。partition って言います。partition。で、これが、まあ、政治家って意味です。パルティションで政治家という意味になります。で、次がナチュラルですね。で、これもね、ここにアクセント最初なんですけど、ナチュラル。まあ、日本語で言う、まあ、女の子とかだと結構ピンときやすいかな。ナチュラルメイクなんて言い方しますよね。で、それの感じで意味が、ナチュラルメイクってこう、メイクあんまりしてない。感じ、してない感じだけど、語弊があるのかな。まあ、してるのがあんま分からない感じのメイクじゃないですか。ただ、自然体のが自然のメイクっていう感じなんですけど、ただ、ナチュラルで、自然のという意味になります。で、以前にもやってる単語になるんですけど、これの名詞バージョン。自然だよね。が、似てますよね。ネイチャー。
と言います。最後なじゃないんだけど、読み方 nature。 確かね、英単語17で出てきてると思うんですけど、これが自然って意味になります。こっちね。で natural になると自然のと、まあね、似てるし、まあセットでぜひ覚えちゃってください。で最後は several です。 several で、これがね、いくつかのという意味になります。例えば書くか。あんま下ないんだよね、ここね。ちょっと待って、ね、ここに、hour、まあ、時間ですよね、まあ、複数形、まあ、several hours みたいな言い方をすると、まあ、数時間、いくつかの時間なんで、数時間なんて使い方をするんですが、まあ、そういった意味で覚えてもらえたらと思います。では、今回ね、取り直しになって大変申し訳なかったんですが、今回この10個やらせていただきました。ちょっと消しますね。で、まあこんなお願いするのもね、すげえかっこ悪い話なんですけど、ちょこちょこミスをします。しかもね、自分は気づかないでね、アップしちゃってて、で、もしあれっていうのがあったりしたら、まあ取り直ししないはね、そのミスの度合いにもよるんですけど、まあ取り直しはできる限りはしようと思っております。ただ、YouTube コメントね、まあ自分も動画がもう2000本以上あるので、コメントの全チェックがちょっと難しくなってしまって、もしツイッターされてる方で あればそっちで教えていただけると対応がしやすいので、まあ、何のお願いしとんねんって感じの話なんですけど、もしよかったらね、気づいたものがあればちょっとご指摘いただければと思います。そこでよいしょ、いいかな。はい、では改めましてここまでご視聴いただきありがとうございました。で、取り直しなので、もう第このシリーズは40で終わってるんですけど、40までもうアップしてありますので、まあ、もしよかったらね、そっちの方もぜひ見てみてください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。